が好きなデュエットソング3つ目、ドリカムの未来予想図2。一番僕がカラオケでたくさん歌ってきた歌だと思います。何がいいかというと、ハモリが気持ちいい。ほとんどが男性ハモリなんですけどね、特に最後のサビのところ、すっごく泣かせるメロディーかつハモリがかっこいいという大好きな歌です。